愛子、まことにそなたであるか。愛子、どこへ行く。身に覚えのない地なれど、どこか気懐かしくある。女がここを通ってはおらぬか。あるいは通ったやもしれぬ。はっきりと申しくだされ。見たのであるか。この先じゃ、されど心して参る。ここは汚れた地、恐ろしい病に侵されておる。かたじけない、承知いたした。汚らわしい、汚らわしい。肌焼ける。この血は朽ちておる。下がれ。どうしたというのだ。喉焼ける。あそこだ、清き者。燃やすでない。待て待て、よこせ。教えてくれぬか。これは幻か。すべて何。炎、戦があった。そして何が。思い出してんならオラが助けてやるから、この檻を開けてくれ。開けろ、今すぐに。開けろ。うせえうせえ。だ汚れなし清き者。はい、わしはお前などにあらん。この者のけども自らを蝕んでおるようじゃ。愛子、待て。待つのじゃ。無事か。馴染みのない顔、気安く振る舞うでない、人殺しか。思い違いでござろう。拙者は切られるべきものにのみ刀を抜いたまでじゃ。そのようなたわごとをよくも軽々とは。誇りはないのか、鬼め。待て、くさばれ。橋は崩れぬから役立たずのむきのめ、頭を下げや。ひれ伏せと言ったのじゃ。わしに屈せや。わねば。で。お下げ。下げだけでは止められまい。うわっこの橋は崩れぬだろうか。刀を抜くなかれ。拙者も武士道を志す者。ほらを吹くな。お前は罪なき者どもの血を浴びておる。拙者が多くの者を黄泉に送ったは事実。されど罪なき者は一人もおらぬ。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で切られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えた。拙者が相手した輩であろう。武士だと。ここに拙者には下せぬ。いかにしてこのような。分かっておる。わしらも皆道をなくした。なんと、村一つ失われたとでも申すのか。そうかもしれぬ。もしくはただの幻想か。そなたの言葉は道理にかなわぬ。頼む。何が起きたのじゃ。進むのじゃ、武士よ。望みを捨てるでない。拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は計られた身、二度はない賊よ。頼む。拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち、同志、誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。貴様の忍びが拙者の思いに幕を引く。腹が減った。拙者は前へ進まねばならぬ。何があろうとも。アイコ、どこへ行く。落ちる。お前は落ちる。腹が減った。この湖は泳ぐには深く冷たい。わらがみのようにおろそかな言い方であるが、事足りよう。殿、されどお主が切られたのを上川村で見たはず。そなたが生きておると知っておれば。お主、我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。拙者はまやかされたのじゃ。多くのものがなくなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。一体何が起きたのじゃ。この汚れた血はお主に何をしたというのじゃ。わしのじゃ、わしのじゃ。いや、わしの、わしの、いや。お願いだ、そいつを入れんだくれ。おふさげ、ふさげ。お願いだ、そいつを入れんだくれ。戸を塞げ。塞ぐだけでは止められまい。死滅の痛みだ。何じゃ、何者じゃ。全て食っちまった。腹が減りすぎておったんじゃ。ではお主もこの地のものだ。わしのようにここにいる全てのもののように。高く登れば。月に淡い光が差しておる。早く抜けねば。わしらからこれより何を取るというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。わしだ。もはやわしらは帰ることはできぬ。拙者の重みにも耐えられぬなら、その問わねば。汚らわせる。あらがれた虫。頼む、戻ってくれ。愛子、待て。待つのじゃ。愛子、待て。愛子、拙者は何をしたのじゃ。どうか許しておくれ。ご自分を責めることなどございませぬ。あなた様は静寂をお持ちくださいました。私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は黄泉のものとなり申した。しかと受け入れたのです。拙者は遅すぎたのじゃ。そなたをあのような鬼の手にかけさせてしまおうとは。されど拙者もここにおる。そなたのそばで静寂と共に私もそうしていたく存じます。されど叶いませぬ。今しばしあの人殺しは今も生きております。カゲロウを止めなければさらなる命が奪われることでしょう。黄泉の深みがあなた様を呼んでおられます。そこで斧が道をお選びくだされ。黄泉より舞い戻ることはできうるのか。あなた様の命運は定まっておりませぬ。されど私の道は断たれました。カゲロウが生きておる限り罪のない者どもが命を落とし続けるであろう。我が命が尽き果てようとも守ると誓いを立てたのじゃ。愛子、許してくれ。父上の教えは少々過ぎたようでございます。そなたにもう一度会うことは叶うか。一度だけ、もしくは永遠に。ここが黄泉か。死者の地、闇の世。何か道があるに違いない。この妙な印、動くようだ。何か刻まれておるようじゃ。小僧、己の顔は覚えておる。賊よ、拙者が最初に斬ったものだ。これで拙者をおののかせたつもりならば、そうではないと知れ。うせろ、クズが。何故拙者は上川村へ向かったのだ。何故愛子のそばにとどまらなかったのだ。固く誓いを立てておきながら。貴様は広きに会えた。拙者を存じておるのか。精霊よ。貴様がしてきたことは我ら全て心得ておる。拙者は計られたのじゃ。見通す術などなかった。そう己に言い聞かせるのか。多くの魂があまりにも早く流されてきた。貴様のせいでな。貴様はいかにしてこれを償うつもりか。己が死ごとき、拙者の誓いは消えぬ。必ずや戻り、残った者たちを守るのだ。貴様は非力であった。今もそれは変わらない。上川村へ向かったのだ。何故愛子のそばにとどまらなかったのだ。固く誓いを立てておきながら。上川村へ向かったのだ。何故愛子のそばにとどまらなかったのだ。固く誓いを立てておきながら。ならば参れ。お主の技を見せてみよ。どうする。遅すぎる。苦しい。切ることができるのか、いそこへ参るのか、黄泉に舞い戻るのでなくば。まやかしを見せ、己が目に頼ってはならない。我らの終わりなどないものの不要、切らねばならぬものを全て切るだけのこと。また一つ我らの終わりなどない。しまいだ。またあの印じゃ。時とは揺られる葦なり。拙者がとどまり皆を守っておれば、核のごときことにはならずに済んだものを。愛子がこのすさんだ地に来ることもなかった。拙者がとどまり皆を守っておれば、核のごときことにはならずに済んだものを。愛子がこのすさんだ地に来ることもなかった。これ以上いかなる悪しき夢を見せようというのか。道をたどらねば。をたどらねば。